あれサクッと進みましたね。さあ次出てきたのは、のりさん。あーそ和歌山勢の方時間が、さあ和歌山でこの P グループを頑張るタカさん、キャラがねなかなかおしゃれなんですよね。このゲージが溜まった瞬間に一気に火力がやばいっていう。ただまあ問題ビーグルのねこのゲージが溜まらないっていうのがやっぱネックなんじゃないかなと。まあ某ブログでちらっと書きましたけど、僕が暇つぶしでビーグル使うときはこのチームを使ってます。そこそこ強いかなと思ったらこの間ね馬川のサブグルに分からされてやっぱいいやっていう。やっぱどうしてもピーグルっていうのはこのゲージがたまらないのがねネックなんですよね。ブロからのワンチャンとか小ジャンプとかあるんだけど、どうもねゲージがねとか言ってる間に、まあ、下がったのゲージがチカチカ光って響きのゲージはないと。さあ怖い、これ響きがもう結構プレッシャーありますよ。カンって言った瞬間に死にますからね。あっそうそう、さっき言った近寄りたいタイプですね。さあこれピョってそうですよね。あれね他のグルなら受け身安定なんですけどね、何気にムカつくのがねあれ重ねが下手くそだったらめくりにならないっていうね。なんか逆なんかよくわからないけど二択になるみたいな。さあこれでピールガール、とりあえずは一発当てたい。当てたら変わる、近づくまでにどうするか、そこだけ。さあゆっくりと近づきたいが響きは近づかせてくれない。近づけばワンチャンあるんだけど近づけない、この組み合わせ。さあゲージ入って出ない、というかちょっと、さあこれどこまで減る、ここから、あーいい減りですね。置き攻め、さあさっきも見たこれ、さあ気絶継続の系投げ、さあ投げて、さあ溜まってしまった、もうこれは、あいやけどそうなんです、結局 P グループなんで。